まります。お出口が左側です。乗車券のお持ちでない方がいらっしゃいますか？ありがとうございました。まもなく秋田に到着でございます。秋田5番線到着、お出口は左側です。秋田からの乗り換え列車をご案内いたします。秋田新幹線盛岡仙台方面へお越しのお客様、小町20号東京行きは新幹線ホーム12番線から14時5分の発車でございます。小町20号東京行きは新幹線から14時5分の発車でございます。大山の森、四つ小屋、和田、大曲、横手方面普通電車の新庄行きは6番線から14時33分の発車でございます。大山の森普通電車の新庄行きは6番線から14時33分の発車でございます。上越線、久遠市島、奈良市川、熊本町、喜多方面の普通電車、酒田行きは
4番線から14時47分の発車でございます。お降りの際にはお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。この列車、秋田では14分ほど停車をいたします。秋田の発車時刻は13時59分でございます。14分ほど停車をいたします。お待ちください。お降りの際にはお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。まもなく秋田に到着でございます。5番線到着、お出口は秋田行でございます。